皆さんこんにちは。鈴木雅人です。今回も YouTube ご覧いただきありがとうございます。今回のテーマはアジアリーグアイスホッケー2020-2021横浜グリッツ対東北海道クレーンズのゲームハイライト得点シーンの解析っていうのをやっていきたいと思います。今回のビデオを作るにあたって横浜グリッツからオフィシャルでビデオの提供をしていただきました。本当にありがとうございます。で、今回は得点シーンのハイライトと解析っていう形にはなるんですけど、皆さんの意見っていうのも聞きたいので、できればコメントの方よろしくお願いします。で、このやっていく中で、結構作るの大変なので、今後ライブでやるか、こういった形で20分ぐらいにまとめるか、ちょっと考えていきたいと思うんで、その辺のことを皆さんがどう思っているかを知りたいので、コメントでいろいろ教えていただけると嬉しいです。という形でハイライトやっていきたいと思うので、ご覧ください。どうぞ。クレインズ1点目。得点の解析していきます。クレインズオフェンスゾーンフェースオフ、内側のフォワードは外へ、外側のフォワードは内側に入っていきます。グリッツ、ここでセンターフォワードが行くのかディフェンスが行くのかでスペースができてしまっています。コーナー2対2のバトルのシチュエーションでグリッツのディフェンスがディフェンスサイド内側のポジションを失ってしまいます。ここでゴール前を守っていたディフェンスの選手がパックキャリアによってしまい、河合選手のポジションが空いてしまいます。そこからシュートを打たれて失点になってます。グリッツ1対1に追いつきます。得点シーン解析していきます。グリッツパワープレイ2人多い状況です。クレインズのディフェンス、平野選手がシューターなのでケアしようと見ています。そこで空いたスペースを池田選手がシュート、ゴールに結びついています。クレインズ2点目。得点シーン解析していきます。グリッツ、ディフェンスの選手がパスをしてシュートを打った後、本来ディフェンスの選手がいるポジションにフォワードの選手がいます。中にディフェンスの選手が行ってしまい、そこからクレインズのカウンターが始まります。グリッツ、ディフェンスのポジションにいた選手がフォワードだったため守備の意識が薄れてしまいます。そこで泉選手が抜け出し、キーパーが体重移動キックした瞬間に逆をついてゴールになります。クレインズ3点目。クレインズディフェンスのヤードリがジャンプアップ。グリッツトラップの人数は合っているんですが、引いて守りすぎてしまいブルーラインを簡単に突破されてしまいます。そこからシュートを打たれてゴーリーキャッチミスで失点。クレインズ4点目。得点シーン解析していきます。コーナーで平野が1対1でバトル、そこで池田も加わりコーナーで2対2のバトルになります。クレインズディフェンスの美濃島がここで勝ちます。クレインズウィングの上野がチップアウトして美濃島がサポート。グリッツセンターの池田がパックを奪い返そうとしますが、美濃島に負けてしまいます。
さらにディフェンスの高いが D サイドを失ってしまいます。ここからラッシュの攻めが始まり2対1。グリッツバックチェックで人数を合わせようとしますが間に合いません。グリッツディフェンスパスカットできずワンタイマーでゴール。日曜日のゲームのゴールハイライト。クレインズ1点目。解析していきます。河合がパスを出しミドルドライブ。このプレーによってスペースが生まれます。グリッツゴーリーの黒井は味方のディフェンスのスクリーンによってパックが見えてません。シュートのコースも完璧でした。トップコーナー肩口に突き刺さってます。クレインズルーキー斉藤大地アジアリーグ初ゴール。クレインズ2点目。得点シーン解析していきます。クレインズのディフェンスが打ったシュートをグリッツがカットできました。ここから攻めに展開していきます。グリッツ守りで体力を消耗してしまい、ここで攻めにつなげられません。選手が交代しようとしているところを、交代しようとしていた選手の前にパックがこぼれてしまいます。ハンドリングミスで相手にパックを取り返されてしまい、ターンオーバーになります。そこからストレッチパス、長いロングパスになってブレイクアウェイ。グリッツディフェンス選手交代していたためビッグチャンスになります。ここはゴーリーの黒岩がビッグセーブ。グリッツディフェンス体力も消耗していますし、シンプルに切って交代していきます。ここで一旦クレインズが自ゾーンに戻り、コントロールブレイクアウト、ゴール裏でセットアップしていきます。スイングしたイリクラにパスをつなげ、イリクラがいいスピードに乗って相手ゾーンにエントリーしていきます。グリッツニュートラルゾーンのトラップ、ブルーラインで止めたいんですが簡単に突破されてしまいます。いいスピードに乗ってゴール裏を回り、クレインズ味方の選手のスクリーンプレーでグリッツのディフェンスがいいギャップをコントロールできません。クレインズの選手、いいスクリーンプレーでグリッツのディフェンスがタイトギャップ、前を詰めることができません。そこで空いたスペースを利用して、イリクラがシュート。グリッツゴーリーの黒井は味方がスクリーンになってしまい、パックが見えていません。そこでイリクラが打ったシュートがそのままゴールに入ってしまいます。チェンジのタイミング、第2ピリオドはベンチが遠いので特に大事になります。グリッツ1点目。得点の解析していきます。グリッツディフェンスの熊谷がジャンプアップ、攻撃に参加します。グリッツディフェンスの選手が攻撃に参加したことによりチャンスが広がります。グリッツ遅れて入ってきた平野、スペースが生まれます。クレインズ小さいボックスで守ろうとしています。フォワードの選手が誰についてか分からなくなり、空いてきたところを金子直樹がシュート。クレインズのディフェンスの選手に当たって角度が変わりゴール。ディフェンスの攻撃参加、ポジションチェンジによって生まれたゴールです。クレインズ3点目。
得点解析していきます。コーナー1対1のバトル、グリッツディフェンスはコンテイン、内側を守るようにしています。むやみに仕掛けてしまうと D サイド内側を失ってしまうので、こういった形で守ります。クレインズは外側でパックを回し、スピードに乗っている選手につなげようとします。ポジションチェンジ、スイッチを使って時間とスペースを作り出します。ディフェンスの選手が入っていき、空いたスペースをイリクラが上がってきます。そのままシュートをして、クレインズ、長身の重野がスクリーン、ゴール前に寺尾博道が入っていきます。グリッツディフェンスは寺尾博道のスティックをしっかりとケアしていなかったため、ワンタッチで叩かれてしまいゴールになってます。クレインズ4点目。得点の解析していきます。グリッツ、ゴール裏のコントロールブレイクアウトからクレインズがハードにプレッシャーをかけます。パックを奪い返したクレインズはゴール前の選手がフリーになります。ここでパスは通りませんでしたが、クレインズの攻撃がここから始まります。コーナーに行ったパックを、グリッツ左側のゾーンに全員フォワードがいます。センターフォワードの浜島選手が取りに行こうとしますが、ターンでかわされてしまい、ゴール前が2対1になります。グリッツのディフェンス、パスレーンをカットしようとしましたが通されてしまい、ワンタッチでゴールになってます。一瞬の判断ですが、1対1で負けてゴール前に上がってこられてしまうと、このようにピンチになります。グリッツ2点目、パワープレイゴール。得点シーン解析していきます。グリッツ1人多い状況なので、味方のサポートに早く行きます。ここで熊谷がセットアップ、ここでグリッツ逆サイドの選手にパスを振ることによって大きくスペースを作ることができ、クレインズのボックスが小さくなります。そこでディフェンスにパスをしてワンタイマーでシュート、ゴール前スクリーンに入り角度替えをしてゴールになってます。時間とスペースの作り方が非常に重要になってきます。はい、という形で今回土曜日日曜日の2試合のゲームハイライト得点シーンの解析っていうのをやっていきました。皆さんがどう思っているかコメントもいただきたいし、できればいいと思っていただければいいねボタン押していただけると嬉しいです。チャンネル登録の方もぜひよろしくお願いします。今後もですね、こういう企画やっていきたいと思ってますので、皆さんがどう思っているかを僕に教えてほしいと思います。はい、今回はこの辺で終わっていきたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。次回の動画で会いましょう。バイバイ。